太陽チャンネル。はい、みなさんこんにちは。太陽チャンネルパパとロボットチャンネルのロボパパとロボットチャンネルのロボッユーザーでーす。はい、よろしくお願いします。自分ら元気やな、こんな頭でなんでこれ、お風呂上がりみたいな。そうやね、なんでもなんでもあの、この後動画見てもらったら分かるんですけども、うん、めっちゃ間長いなめっちゃ横見てるやんスペシャルな方々とね、コラボしてます。そうそうスペシャルなんだな。スペシャルですよ。どうもー、弁天屋です。はい、どうぞ軽いな。どうも、助手の家計ですはい、どうも。でもこれオープニングよな。オープニングやけど、お疲れ様でした。もうここでもエンディングが流れてるパターンこの季節にこの企画するっていう、これ届かないですね。なんでね、多分ゾラさんのと12月27日昨日、しかも雨、そう天気はめっちゃいい、すげー寒い。なんで今回の言い出しって誰？俺じゃないからねそんなそう、そう俺やった何気が。いや、アストアローがバカ野郎で、どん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 バカ野郎すぎて、うん、夏にしたかったのに冬になりました。ちなみに今日これ実施までに2年かかってます2年かかった企画は、そのために体作っとったんや根性仕上げてきましたそこに巻き込まれた形です。もともとは予定になくて、なんか我々の企画ではなくて、フラクターさんのチャンネルに出させてもらって、本当にありがとうございます、はい、もうこれもすごい、ここ今カメラ持ったママさん2人、ご意見を僕が聞いて覚えかけてほしくないビジーなママさん2人言ってるけど、カメラ回してる人が3人よね。まあまあ、ママのね、リクエストで今回の3回という形になったんですけど、ほぼ強制でしたねあの、ノーとは言えない状況になってしまったんですけど、僕らは言われてやっただけです。やらせてもらっただけです。これもね、すべてこの後の動画見てもらったあ、そうやね、わかりますね、皆さんの本性がそれではお楽しみくださいね、はい、本編の方ご覧ください。どうもそこだけまとまるやん乗っからないそういうとこあるよね団体行動ができない団体行動ができないからそうだから個人事業主ずっとカメラ回ってるありがとうございますまあまあお疲れになってます。ありがとうございます。それでは、今年いろいろありました。その罪を言いましょう。まずはお名前、自己紹介からお願いできますか。太陽チャンネルのパパでございます。パパさん、それでは正直にありのまま懺悔してください。2020年、約1年間家族に秘密にしていたことがあります。でしょうか、それは。地方への撮影がありまして、すごく嬉しくて、前日ちょっと飲みすぎてしまいまして、高速道路走ってましたら、ちょっとお腹が下してしまいました。パーキング場あと 500m っていうところで、ちょっと空気が出るなと思って、空気、それは、お尻の方からでしょ。お尻の方からちょっと出してしまった。なるほど。そうすると一緒にあいつが出ちゃいましたパーキング場に着いた私は30分間トイレに引きこもり、家族を待たせてしまいました。それは、家族の皆様は知っておられるのですか。知らない。それだけですか。神は見ていますよ。それだけです。わかりました。それでは神様に祈りましょう。神様、いかがですか。パパさん、これであなたの罪は払われましたよ。ありがとうございます。お尻弁天屋懺悔室。それでは次の迷える子羊をどうぞ。じゃあそちらどうぞ。ちなみにさ、自己紹介をお願いします。ロボットチャンネルのロボパパです、はい、本日2020年にあなたが悔い改めたいこととは何でしょうか。はい、あ、今ここにはいないんですけど、
弁天屋の大将に対して懺悔をさせていただきます。神は見ていますよ、はい、弁天屋の大将と知り合って1年以上経つんですが、初めて出会った時にまた家族を連れて近いうちに美味しいラーメンを食べさせてもらいに行きますと、あの時言ったんですが、1年以上経った今まだ一度も行けておりません。もし理由があればお伺いしてもよろしいでしょうか。理由はですね、特にありません。なるほど、はい、今はここにいない弁天屋の大将に対して謝罪の気持ちでいっぱいです。なるほど。神はもし罪がないというのであればあなたを罰することはないでしょう。ですがもし罪があるというのであれば何らかの罰が来たると思います、はい、神様どう判定されますか。ちなみに今年はまだ日にちが残っていますが来年なんですね。今年はもう行きません。どうしますか神。あれ僕許してくださいないか。では自己紹介をお願いできるでしょうか。有楽社編集スタッフのゆかです。本日はどのような件で。有楽社店長、はい、私ゆかに対して不満であったりとか、はい、なるほど、至らない点だとか、はい、何かございませんでしょうか。あ、それガチ質問。はい。あのガチ質問で言うんやったらば全くないんですよ。僕のいろいろな注文にすぐ答えてくれて、うん、ですぐ相談してくれて、これでなんか不満があるっていう風な形で言うたらむしろ僕はバチ当たるような気がするんです。むしろよくやっていただいてこちらこそありがとうございます。 ありがとうございます。神様、うちのゆかさんは日々努力し、あの素晴らしい動画を上げてくださっております。なので私は不満に思うことは何もありませんので、ぜひ祝福をいただければと思いますのでよろしくお願いいたします。神様ご審判を。おありがとうございます。超教会にそんな機能が。オッケー。大将大丈夫。うん、大丈夫よ。まだまだだ。それでは次の迷える子羊が入場されます。どうぞ。じゃあもう水かけてあげてください。いやいやいや、ちょっとあかんあかん。俺反省することあるか。さあ知らない人の方が多いと思いますんで、はい、自己紹介からお願いできますか。ゲームアイリスのウーさんです。よろしくお願いいたします。なんで俺巻き込まれてるんやろ。うん、罪があるのではないですか。最近かな、よくちょっと周りから文句言われるのは、急にお酒誘って大将とかにいつも急すぎんねん、めっちゃ怒られます。悪いことを言うたらそれぐらいしか思い当たらないんですけれども、僕としたらいつも大将がお酒飲みたいやろうな思っていつも誘ってるんですけどね、彼はどうもそうじゃないみたいなんです。この場に大将という人がいませんけれども、神父である私から一つ言わさせていただいていいですか。はい、どうぞ。頻度多すぎじゃない。寂しいんや。この寂しがりのいい年をした中年男の罪は、あのそれとも大いなる罰を与えるべきでしょうか。審判をよろしくお願いいたします。いや、もうちょっと優しく言うて神父さん。ちょ、金も持ってきた。審判を厳しめによろしくお願いします。神様絶対やめてよ。もう脅すんでもぬるま湯かなんかにしとって。もっともっと。うっせやろ。いやおかわり行かれますか。あ、ワンモアだそうでございます。いや、あのうわぁ
これは罰ではありません、愛ですね。死ねたでは、ワイドを返しアホアホ。新域での暴言は禁止です。来年こそ炎上してしまえ。さあ、ゆるさんよ。ゆるさんよ。ゆうよりか前の子羊を。お祈りしなさい。懺悔なさいじゃないの、まず。そうやね。懺悔しなさい。私、弁天屋の大将は、微妙に YouTube をかじってるのに、編集するのが邪魔くさく、よそのチャンネルばっかしに出てお茶を濁しております。来年もお茶を濁し続けると思うので許してください。それがお祈りでよろしいです、はい、こんなことを申しておりますがどういたしましょう。ご判断ください。かげえな。おお。よかった。おお、なんか綺麗、なんかめちゃ多い。来年もいろんなチャンネルに出ます。迷える大鳥を、はい、この2020年、はい、いろいろと食えることあったと思いますか。ここで神様に懺悔をしてください。私、有楽者チャンネルの店長ですけれども、この2020年いろいろとありました。ただお仕事以外で特に食えることがあるとするならば、東京によく出張に行くようになり、はい、その地で美味しいものをたくさん食べさせていただいております。その美味しいものを食べるたびに妻にその写真を送っていたんですが、つい先日妻が爆発をし、あんなもん送ってくるだろ。今以来最大の夫婦喧嘩を。私としては別に嫌味とかそういうつもりではなく、どこにも出かけられない妻が外で食べ歩きするのが好きやねんと、 YouTube 上でもいろんなそういう食べ歩き動画を見ていたので、はい、きっと喜ぶかなと思っていたら、どうも人と身内は別だったようです。可愛い声を出している妻のガチ切れは私初めて聞きました。ちょっと怖かった。ちょっと怖かった。あわや離婚の危機にもつながりました。別に食べ歩いてるわけじゃないんですけどね。というお話なんですが、神様どうでしょう。さあお祈りなさい。よろしくお願いします。このご利益のなさそうな神様。ちょっと鼻毛も出てるけどね。昔電話も止められてましたけど。いやあれ、なんかそんなんやな。回った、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 今日遅刻した、この人。今日遅刻したんやな。店長、回った。どうよ。俺、あんたらと YouTube 始めてよかったわ。誰も立てよ、誰も立てないよ。また来年もよろしくな。楽しかったわ。寒い寒い。俺が一番寒いから。ちゃんとパンツまで着替え持ってきてよかった。